こんにちは、エアコンクリーニング協会です。本日解体していく製品はパナソニック2013年製型番が CSEX403C2 です。こちらの型番になります。お掃除ロボ付き、比較的新しい2013年製ですね。毎回パナソニックは洗うのが難しい機体ばっかり出てきますが、果たして今回はどんな仕様の機械なんでしょうか。フロントのパネルを開けるとこんな感じのいつも通りのパナソニックの筐体です。楽しみに動画ご覧ください。